これこれあったまってるやん。ブラキモスカートの中にあったまってます。めっちゃ可愛い。もうさ、分かってるやろな。ほら、こんな顔やろ。あー、もうでこなっておねめるさ。おねだよね。なんでこんなバクバクしてるの？モデルですか？この姿勢で。モデルですか？すごいですね。コミコさんですね。すごいです。ベルさんマフラーが汚れちゃったなマフラーがすごく汚れてる。こっちに向けとこうか。汚れました。すごいね。決めてる。モデルやん。鼻が栗みたい。そう、鼻が栗みたいな。めっちゃ栗やろ。栗めっちゃ鼻が栗やん。鼻が栗。栗やな。栗ですね。かわいい。なんだか落ち着きましたね。韓国行った時もさ、うんモフモフのインドおったよ。おったおったおったどうやったっけあれ。おってなんか可愛かったよな。めっち可愛かゃった急に出てきて。やっぱりあんこって最高ですね。そうやな。あ、来ましたね。こう言って。めっちゃ可愛い。ベルちゃん。あざとい。あざとい顔してる。あざといもんな。あざといって。あざとい顔してる。あめちゃうから食べましょう。
なんかそういうなんか撮ることないからさ、すごい。でもこのな、これ可愛いね。この襟可愛いやろ。襟見せてます。襟紹介。どこの服ですか？これなんか見る。このグレーと赤が可愛いやろ。